いやー面白かったですね。面白いですね、はい、いや本当に何回も聞いてるんですが、あの間がいいです。そうです、ね、間が何とも言えないです。やっぱり素晴らしいですよ。そうと思って名人芸ですね。間違って名前言ったんですよ。あ、そう思って、はい、そうちょっと噛んだんですね。噛んだんですね。やっぱりね、三井子さんの話面白い。でもところどころにこうコロナであったりね、はい、オリンピックの話であったり、ちょっとこう風刺を少し交えるところが、うん、東三井子さんらしいですよ。ですね、素晴らしい、はい、さあそれでは、今話がね、三井子さんの話もありましたけども、はい、世界自然遺産登録になりました。さあ世界自然遺産登録というのは何が世界自然遺産なのかというのをですね、はい、少しだけ1分間2分間ちょっとお勉強したいと思います。次の準備ができるまでに、はい、では11月の14日に皆さんのチラシがあると思います。少しだけ照明さん会場少しだけ 50% ぐらい明かりをいただけますか。ホーランド祭りというお祭りのご案内がありますか。11月の14日なくさみかんであります、はい、このお祭りはですね、島民の手作りによるお祭りです。島民みんなで参加をして、お祭りをしたいと思います。世界自然遺産ね、世界の私たちの島の宝が世界の宝になるわけですから、すごいですね、すごいと思います。で、はい、もう少し明かりをいいですか。もう少し明かりを。ではここでですね、世界自然遺産登録に向けたお話とこのイベントのお話を、徳之島虹の会、はい、島の自然を守っている会です。虹の会の理事長、今回のイベントの、事務局長です、司武文理事長より皆様に少しだけご紹介させていただきます、はい、ではどうぞ。あのアニメに出てくるスーパーマリオのおじさんに似てるでしょ。はい、皆さんこんにちは。はい、こんにちは。はい、どうも。どうぞ。もう少し前の方、はい、どうぞ。今司会者の方からちょっと紹介がありましたが、私はあの島の子どもたちに環境教育といいまして、島の動物や植物や自然を教えておりまして、その際に子どもたちからですね、マリオのおじさんと呼ばれてます。非常にねフレンドリーに接してくれるんですが、一つだけ困ったことがあります。私を見つけるとゲームの交換をやってくれるのね。チャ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 ってやってね。ところが私毎年ですねメタボ指導を受けておりまして、ジャンプができません。3回ぐらいしか子どもたちのね要望に応えられないので、キノコも出せませんし金貨も取れません。そういうことで私事務所ではメタボマリオと呼ばれています。そのメタボマリオですが、私はNPO 法人徳之島虹の会の代表を務めております。まあ師匠の島口漫談毎回聞きましても腹がよじれるんですが、その後でですねちょっと終わらないお話で恐縮ですが短めに終わらせます。7月の26日に、世界自然遺産登録実現いたしました。まあ徳之島を含む奄美琉球の島々が登録世界の宝となったわけですが、ではこれどのようなね自然が評価されたかと言いますと、実は生物多様性と言いまして、今回登録された4つの島々にはですね、アマミノクロウサギ、ヤンバルクイナ、イリオモテヤマネコと、それぞれの島を代表する固有種と言われる種類ですね。この他にもですね、多くの希少種、絶滅危惧種、さまざまな動物や植物が生息しています。このような同じ自然環境の中に多種多様な動植物が生息していることを生物多様性と言います。この生物多様性が評価され、世界の宝と登録されたわけです。では徳之島ですが、徳之島には象徴する動物としてアマミノクロウサギがいますね。その他にも日本で一番大きなネズミ、ケナガネズミと呼ばれ、島口でですね、ズージルとかドゥージルとか呼ばれるネズミです。尻尾まで含めると60センチもあります。その他にもですね、徳之島トゲネズミという世界中で徳之島にしかいないネズミがいます。ジャンプしながら移動します。なんかこれウサギの真似をしているようでぴょんぴょん飛ぶんですが、これはハブ対策です。
巧みにハブの攻撃をかわします。その他にも日本で一番小さなフクロウの琉球コノハズク、これはわずか体長20センチしかありません。でもその体に金色の目がクリクリとしているので、これを観察した人はキャーかわいいと表現します。まあそういうことで、この動物の他にもね、多くの植物が生息する、生物多様性の島です。ここでたくさんは紹介できませんので、ぜひ自然観察会に参加されて島の自然を体感されてください。きっと大きな感動や癒しをいただけると思います。最後にですね、ちょっとホーランド祭りのご案内ですが、まあ、この世界自然遺産登録を島の方々とともにお祝いしたいという思いで、ホーランド祭りというイベントを企画しました。このホーランド祭りの命名ですが、この島がですね、世界の宝となったということで、宝の島、ホーランドという意味合いとですね、島の人たちが喜びを表現しますときに、ホーランドという島口使いますよね。この意味合いを掛け合わせて、ホーランド祭りという名前にしてます。まあ、たくさんの方に参加していただいてね、共にお祝いをしたいというところですが、一つ懸念さ、私たちちょっと苦労していますのが、やはりこれだけのイベントになりますと、資金がちょっと心配な部分があります。以前から予定されていたわけじゃございませんので、予算化がされておらずですね、この趣旨に賛同されてくる、もらう方々のですね、ご支援、ご協力、たくさんの方々に呼びかけたいと思います。このイベントはですね、内容はですね、この島の自然を共に守っていこうという内容になってます。どうか皆さん、このホーランド祭りへご支援、ご協力よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。ホーランド祭りの事務局から司、会長さんでした。はい。幹事長ですね。事務局長です、ごめんなさい、司事務局長から、ご挨拶をいただきました。ありがとうございました。まあ並べたらね、いくらでもお話はあると思うんですが、はい、またぜひ皆さん、これを機にですね、徳之島は何がすごいって、世界の宝になりました。徳之島と奄美大島にしかいないような、動物クロウサギがいます。これはとっても素晴らしいことです。これを未来永劫をみんなで守っていきましょうということ。それからね、一つだけ、よく私はこういう回で話をするんですが、ノコギリクワガタって言いますよね、はい、生物多様性、まあ、いろんな一つの種類でもいろんな見た目は一緒でも種類がいますよという生物多様性ということをよく言うんですが、ノコギリクワガタ皆さんよく知ってます。この後ダンスコアの皆さん、どうぞ準備お願いします。奄美大島のノコギリクワガタは真っ黒です。はい。奄美大島、奄美ノコギリクワガタを弾いてください。真っ黒です。で、沖永良部ノコギリクワガタは実は真っ赤っかです。そうなん